新次元の電気の走りを。はい、皆さんこんにちは、エルカチャンネルのショーです。今日はですね、いつもと車が違うのを気づきましたか。ちょっとわかんないかな。ちょっと軽くこうあたりを撮ってください。いつもと違うのがお分かりになったでしょうか。今日は日産の車をちょっと借りてきました。というのも、今乗ってる車なんですけど、日産リーフ、電気自動車です。それに今日は乗ってるんですけど、なんと、今モニターをやってまして、1泊2日で乗れるっていうことをされてるみたいです。ただちょっとですね、僕が時間的に余裕がなかったので、今日1日だけちょっと借りて、こんなになってるよっていうのを説明したいと思います。そしたら、まずエンジンをかけてみたいと思います。最初にちょっとお店の人と軽く、乗って回ったんですけど、すごいですよ電気自動車、音が全然しません。今これエンジンかけてない状態ですよ。じゃあちょっとかけてみたいと思います。じゃあエンジンをかけますね。エンジンのスイッチがなんとここなんですね。よくハンドルの近くとかのイメージがあるんですけど、ここだったんですね。よいしょ。はい、エンジンかかりました。エンジンって言っても結局電気自動車なので、モーターですね。なので普通のエンジンの音がありません。なのでかかっても正直これ静かです。今聞こえるのはエアコンの音ぐらいですね。で、そうですね、じゃあいろいろ簡単に言っていきます。メーター類が一応こちらにアナログのスピードメーターですねがあります。それとこちらに液晶があって、そうだな、まあ大体わかる、この下ですね、下に今の残りの充電と、残りのその要は走行距離が出てます。多分メーター類はそこまで気にはならないかなとは思う。そんなに問題はないんですけど、やっぱりちょっと最初にこれドア開けて見た時に驚いたのはこっち、シフトノブ見て、これなんこれかわいいで、これだけです。で、要はここに、今が P ですね。で、上からバック、ニュートラ、ドライブってなってます。で、そうだな。これが、いいですか。こんな感じで動くんですけど、こうやって戻ってくるんですね。で、これで、一回これに入れると、これが、その、になったやつになるそうです。さあ、これもなかなかすごかった。で、この日産のリーフですね、これの面白いのがこのルームミラー、このルームミラーがですね、なんとほら、わかりました？モニターに変わったんですよ。で、これって後ろにカメラがついていて、それでバックカメラみたいになってます。ただドライブレコーダーではないので録画はしないんですけど、リアルタイムで後ろの映像がこのルームミラーに映るそうです。なかなか面白いですよね。で、ほらこのワンタッチで元に戻ります。じゃあそしたらですね、実際にちょっと走ってみたいと思うんですけど、この日産リーフの目玉が駐車の
仕方がすごいです。これはとりあえずちょっとバックをしてみたいと思いますので、ちょっとそちらを見てください。そしたらですね、駐車場にバックで入れたいと思います。ではまずバックに入れて、そしたら車両周辺の安全を直接確認してくださいなどなどが出てきますので、ここでこのオートですね、これを押します。そうすると駐車ができる場所を探してくれます。でこれで駐車を開始押して、あとはこちらですね、このオートボタンを押し続けます。もうこの際足元は何も踏みません。ブレーキ外しますよ、見といてください。ほらほら、勝手に動き出した。すごいすごい、勝手に動き出した。ほらほらほら、勝手に自分で勝手にしてくれるんです。ほらほら、すごい。危ない危ない、ぶつかるぶつかる。終了します。はい、こんな感じで自分で切り返しとかしながらバックしてくれます。もうびっくりです。一応ちょっと前に CM で見たんですけど、正直どうやってするのかっていうのが分からなかったので、すごいなと思ってたんですけど、今日乗ってみてちょっと感動しました。いやすごい。さあそしたらじゃあ実際に道路走っていきたいと思います。音が静かですよ、お楽しみに。さあ今実際に道路を走ってます。音聞こえますか？特に僕には聞こえません。どっちかといえば周りの車の音が聞こえるかな。静かなんですねこの車。すごい、隣の人とこう会話をしてても多分そんな大きい声で喋んなくていいかななんて思いました。で、あとこれの走るにあたっての一つ機能がありまして、こちらこの E ペダル、こちらのスイッチをちょっと入れたいと思います。今スイッチを入れました。これが何をするのかと言いますと、このスイッチが入ることによって運転の加速減速が全てアクセルだけでできます。つまりアクセルを踏んでいる間はスピードが出るんですけど、アクセルを離していくと減速していき、そのままブレーキをかけてくれます。そしてちゃんと止まってくれます。今ちょうど前に車が止まっていますが、ちゃんと止まっています。でこれは多分乗って運転してみないと伝わらないんじゃないかなとは思うんですけど、なかなかすごいです。ただ慣れないと怖いです。でちなみにこのアクセルを離している時に減速する時、後続車にはちゃんとブレーキランプがついて教えてくれてるらしいです。すごいですよね。ほら、いやーびっくりだな。すごい。いやー、いきなりの雨が降ってきたんで、なかなか困りましたよ。
建物。ビーフ、いいですね。静かで、なんだろう、加速も全然するし、なんだろう、電気自動車だからと思ってどんなもんかななんて思ってたけど、全然だったですね。わー、ちょっと欲しくなったかも。で、Eペダルっていうそのアクセルだけでブレーキも効くってやつですね。これなかなかすごいですよ。慣れてくればなかなか使い勝手はいいかも。個人的には色が CM でやってるような白で全屋根が青かな、あれだったらもうちょっと気分も違ったんですけど、今日はちょっとこういうオレンジ系の色でしたね。いやー、なかなか面白い車でした。またモニターで乗れたら乗りたいな。それでは今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。